19回目の日本車旧車集会に来てます。スティーブ的店のスティーブです。チャンネル登録をよろしくお願いいたします。今カリフォルニア州ロングビーチにいます。これ19回目。俺がもう多分9年か10年前から毎年必ず来るイベント、大好きな集まりなんですよね。毎年のように本当にもうどんどん大きくなったり、車が増えたり、人が増えたり、なんていうのはもう楽しいんだよね。このイベントは大好きなんで、早速回ってみたいと思います。日本車旧車集会かもしれないんだけど、こういう車、超珍しい車出ます。ラムは日本車じゃないんじゃないかって。いや、わかるけど、これは日本車なんですよね。超レアです。80年代と70年代からだと思うんですけど、70年代と80年代から三菱とクライスラーがいろいろコラボレーションしていたんですよね。いろいろな車が。三菱のスターレットとかそのコンクエストの車もあったり。でもね、ラムっていう三菱が作ったラムがあることは知らなかったんです。今日初めて見ました。このピックアップトラックはめちゃくちゃ程度のいい三菱、一応ダッジのブランドなのよ。三菱の1988年式のダッジラム50スポーツ。このトラックのまず程度がすんごく綺麗だということと、キャブがスポーツキャブと言います。後ろにもシートがないけど一応ちょっともう場所があるということで、すごいこうロングキャブですよね。そこからこっちに来ると、なんかこの辺からもちょっと長いロングベッドになっているようなこうダッジなんだけど、よく見るとインポーテッドフォーっていうのはダッジにように輸入された三菱のトラックなんですよね。もう見ないよ、こういうのはね。多分この1台しかないんじゃないかと思います、このイベントに。で、ここに中を覗いてみましょう。これは1988年のラム50ダッシュ。もう新車同様、シートももうほぼ新車と変わらないぐらいの程度のいいものなんですよね。で、こうがあってくると、見た目はダッジかもしれないけど、なんか三菱っぽいところがある。ダッジって書いてあるのに、エンジンルームとミッションとかそれ全部は三菱製のものだと思います。ここに書いてあるんだけど、名古屋で作られたもうクライスラー用に作られたものなんですよね。で、三菱はマイティマックスがアメリカではあったんだけど、これはもう、ダッジのブランドです。超レアですよね。ここにも書いてあるの、日本車旧車集会にダッジと知らない人が多いと思うので、これはですね、名古屋で作られたラム50スポーツで、結局 Same truck as Mighty Max で三菱でそうですのMighty Max というトラックのアメリカンバージョンのダッジブランドです。珍しい車、こういうの出るからこそこのイベントは超面白いよね。いろいろな日本車の中で最も少ないのは三菱とイスズかな。あんまりもう1番と2番目にぐらいは見れないものが三菱とイスズなんですけど、ここはもう三菱のダッジラムの次にあるのはアメリカでめったに見ない三菱の RVR ですよね。この車両も25年になってアメリカに輸入できるようになった車両なんですが、これもそんなに日本でもそんなに見ない車なのかな。バリバリもう日本の匂いはまだしているんだよね、中が。でも日本から来たばかりなんじゃないでしょうか。中も程度がいいな、綺麗だよね。カーペットとパネルとシートも、そしてデザインもいいよね。アメリカにないようなデザインのものなんですよね。これ
これはもう足をもう踏むためのステップなんだよね。こういうのはバンパーがこう結構出てきている。わあ珍しい車。あ、これは面白い。これハイパースポーツギア R って書いてあるよね、大きく。すごいな。これは多分このショーの中でこの1台以外にデリカがあるかもしれないけど RBR は他にないと思います。いいな。三菱の GTO も結構出ましたね。1台2台、これは完璧だ。ピカピカだよね。エンジンルーム見て、すごい。この GTO またもう1台、そして最後にもこの4台が集まりましたね。123 4台にこれまた珍しい車2台があります。これは三菱ブランドなのかクライスラーなのかわかんない。三菱のスタリオンだよね。1987年。確かにこれ 2,3 年しか作られてないと思うんですが、色がいい。中ももうかっこいい。このバケットシートとダッシュも本当は未来的な近代的ななんかデザインで80年代からの車なんだけど、これもクライスラーのコラボとダッジ、クライスラーと三菱ともう一つのなんかもうのメーカーも同じ車両を使って売りに出してたような気がするんだよね。三菱クライスラーでダッジも別にあったのかな。すごいかっこいい、珍しい。これエクリプスの GSX 左ハンドル。これはアメリカの仕様の三菱なんですよね。これもマニュアル車でスポーティーだよね。この車もあんまり見ない。まあ三菱はもともとそんなにアメリカで台数が売れてないと思うので超レアな車両になりますよね。コラボの車が多かったんだよね。70年代と80年代の三菱って、でもこういうものがまだ綺麗に残ってるのを見るとなんかいいよね。若い時から日本車に、あまりいつも言うんだけどあまり興味がなかったんだけど、周りの人たち、周りの家族がホンダを買ったりダットさんの車を買ったりで、それで学校まで乗せてもらったりすることがあったんですよね。それでこの車がすごい印象に残っているこのシビック、これ年式的に1979年、俺はちょうど9歳の時だったからもう当時そのものだったんだけど、この色がなかったような気がするけど黄色が多かったんだよ。隣のそういえばあの色だったんだよね。よくあったのはこの車の色をもしかしたら逃走しているかもしれないんで、8トラックのプレイヤーがまだそのまま、こちらにも8トラックテープのケースもあるんだよね。内装もシートの生地がすごいなんか当時な雰囲気なんだよね。綺麗な車なんだけど変わってるのはホイールなんだよね。レーシングハートのホイールがあって、この車にめちゃくちゃ似合ってると思います。ルーフの屋根にキャリアがあって、もう当時のホンダ CVCC シビックの5速マニュアルの車は俺に言わせると超懐かしいなと思います。これも程度もいいし、なんか昔正直にあんまりかっこいい車に見えなかったんだけど、時間経つとね、もともとあんまりのものがどんどんなんか綺麗に見えてくるんだよね。これはその車、そのものなんですよね。いいな。久しぶりです。1年ぶりですよね。プレゼント？ほらスティーブって書いてある。ほら。あら嬉しい、ありがとう。もうつけていい？おー、いい色もいいよね。清浄機の色でありがとう。でこれはもうこれじゃあここにありがとう。作ってくれたんだ、嬉しいよ、ありがとうありがとう。あとこれは
これちょっと見ていい？なんて書いてあるかな？何書いたの？なんて書いてあるのかな、ここに。はい。あ、スティーブか。スティーブさんラブね。スティーブさんラブ。嬉しい。嬉しい。ありがとう。面白い改造車見つけたんですよね。これは4枚のこれシビックになるのかなのなんだけど、チョップトップだよね。完全なチョップトップ、もう上が屋根もうない状態で切っちゃって、ミラーも昔のホットロード用のミラーに変えて、内装はレースをつけて、相当長いシフトハンドルが高速マニュアル車でかっこいいな。細かいこういうローライダーっぽくてピンストライプも入れたり、ここでなんかね、こういうシビックなんだけどアメリカのなんかローライダーインパラ系、多分そういうローライダー好きな人が改造した車じゃないかなと思います。マフラーもなかなかいいんだよね。日本だしのこの角度でかっこいいよね。面白い車、もちろん純正オリジナル全くいじられてない車も多い中では、たまにこういうのを見るといいな。これ雨降ったら大変なことになるんだろうと思うけどね。最高。軽自動車が出ました。ホンダビート2台。他にも軽があるのか分かんないんだけど、とりあえず最初見た軽自動車はこの2台のホンダビートです。この車に目がいっちゃいました。なぜかというと、あれなんと書いてあるの？愛好？動物好きな人なのかな、オーナーさんが。これもあって、でそれよりもこれですね。このフィール、こういうフィールを見たこと一度もありません。先ほどオーナーさんに会って聞いてみたんですよ。これはね、このフィールは一体どういうものなのかと。もともとマツダの121かなんかというモデルの車についてたレア、なんか1年しか作られてないフィールらしいんだけど、ハンガリー、ヨーロッパのハンガリーに行った時にこのフィールを見つけて買って持って帰ってきて、でこの車につけたという話なんだけど、コアラだよね。こういうフィールは見たことない珍しいものなんだよね。最初はどういうものなのかなと思ってたんだけど、超珍しいものです。黄色いビートにそのブルーのコアラフィール、そしてその隣のビートも超珍しいレアなものなんですよ。まず程度が完璧なんだけど、ここに書いてあるところから気になりました。これです。無限のパーツ。このウィングが無限の、ダックウィングなのかな。そして前のバンパーももしかしたらこの2台を比べると、そうだな、バンパーの違いがわかる。純正のホンダビートのバンパーと無限のバンパーです。かっこいいよ、スポーティーだよね、これはね。長野ナンバー多分もう作ったナンバーだと思うんだけど、かっこいい。この車の程度がいいですね。うちの軽自動車クラブノーステキサス系のリーダーのキムさんがいればきっともう興奮しているんだろうね。これ見たらかっこいいホンダビート2台です。スバルのサンバーが出ました。俺のサンバーより一つ前、もちろん新しいものなのかな。俺のやつが丸い、ライトなんで、これはちょっとよくこういう形なんだけど、スバルサンバー、これ95年、俺のやつは90年なので5年の違い。これ面白いよな。侍のイメージなんだよね。中も綺麗。あれ、房とここから見えるかな。見えるよね。砂と房がもうあるんだよね。ちょっとビップ的な感じで、いやー、サンバーも太いフィールとタイヤがついてかっこいいよね。このサンバーは程度がいい。全然錆びてない。俺のサンバーと違って。で、エンジンが俺のサンバーとの違い、大きな違いが分かりました。ここです。スーパーチャージャーのエンジンですよね。俺のサンバーはスーパーチャージャーではないんですよね。で、同じクローバーエンジンなんだけど、スーパーチャージャーがあるかないか。そしてこのかっこいいマフラー。これ欲しいよね、俺のサンバーに。ごついマフラーがあって、本当はアメリカでは必要ないので、外しても何も言われることはないから、
これに変えてみたいなと思う。もともとこれバイク用のマフラーになるのかな。でもスーパーチャージャー付きでサンバでかっこいいな。今のところ軽トラこの1台しかないんだけど、スバルといえばまたあんまり見ないめっちゃいい左ハンドルのこれ360になるのかな。そうです。1969年の360のスバル、これが入った時にやっぱり目立ちます。色もそうだし小さいっていうのもあるし、アメリカで全然見ないっていうのもあるからこそすごい目立つチビのスバルの360です。チートスもこういう雰囲気がイメージがチートスのオレンジとこれに合わせていることなのかな。いいよ。ドアが逆に開くことが面白いんだよね。スバルの360、左ハンドル車だからアメリカ仕様でアメリカ用に作られたものなんで、ここに書いてあります。1958年から1971年までしか作られてない360という車、1万台しか1万台しかアメリカに来てないということなのか。それで半分以上がもう廃車されたと。2022年に発見した時にこういう歴史があった。1986年のロデオでピエロが乗ってた車としてアメリカで使われたスバル360のレアものです。エンジンルームもちょっと見てみたいと思います。この中でチビのエンジンですよ。横に入ってるんでジェネレーターってオルタネーターのジェネレーターでキャブのチビのキャブにこういう仕組みのちっちゃいチビのエンジンはかわいいね。珍しい車を発見するとこうなります。どちらですか？日本。広島ってわかり広島、この間広島行ったんですよ。ちょうど1ヶ月前に広島に行っていました。瀬戸内海に行ったんです。そうそう、最高にいいところ。昨日来ましたね。そうなんですか。疲れてないですか？大丈夫ですか？大丈夫です。時差ボケか。サムズアップで。大好きなハロースペシャル。初めてかな、アメリカは。でも音楽は流れてないのはちょっと寂しいけどな。おそらく女性のオーナーかな。超レアな車の発見です。